アウトコース2番ホール343ヤードのパー4でございます。さあ浜野プロ、ここはどんなホールになりますか？はい、打ち下ろしのミドルホールパー4になりまして、まあ、右サイドすごく広く使えるのでティーショットは右目に打っていただいて、はい、まあ、グリーンも、まあ、セカンドの距離感しっかり気をつけてもらって、うん、いいところに置きたいですね。はいはい、ここは中プロとしてはあのバンカーぐらいですかね、はい、気をつけるのはバンカーに入れないことと、うん、セカンドがちょっと打ち下ろしなんですよ、うん、ほうほう、で距離感がちょっとつかみづらいかなっていう、うんうん、ことを感じます。はい、はいはい、さあそれではフニューさんのティーショットお願いします。はい、はい、お願いします。よろしくお願いします。両者バーディーでしたからね。バーディーじゃないんだ。じゃあよろしくお願いします。はい、お願いします。よいしょ、しょー、素晴らしい。ご自身の、ね、ご自身の持ち玉を知ってますよ ね、 ね、完璧ですね。完璧。さあでは鈴木さん、行きましょう、はい、乗ってますから出るか右サイド、うん、大丈夫でしょ。でも大丈夫、うん、全然 OK。 はい、ありがとうございます。さあでは浜野プロ、はい、お願いします。ちょさっきはお願いします。助けられなかったんで助けてください。助けられないじゃない、あの仕事できてなかったんで。浜野プロ打ち終わった後バッチリですって言っとけばあとつながるんで大丈夫ですでもいいドライバーお願いしますよ。はい、頑張ります。ありがとうございます。バンカー余裕で超えますね。はい、はい、また最短行きましたそう、あの気持ちよりは欲がすごくて、うん、右サイドですね。うわー、右、ちょっと右でかな、うん、安全な方に。OK、はい、はい、ナイスです。行きます。はい、じゃあ行きましょう。行きましょう。かつてこんなプロがアマチュアを無視することがあったでしょうかアマチュアチーム打ちますがもうプロチームはもう自分たちのことばっかり考えてる逆ですからね。アマチュアさんの盛り上げる番組でもございますから。 すごいちょっと楽しんじゃってた今さあ、じゃあ国枝さんから。はい、はい、国枝さん残りいくつでした？124。はい、124ヤード。9番でいきます。はい、9番で。うん、5、前キック上気味だけど、まあでも全然、あ、ちょっといいとこね、うん、いいとこ、うん、ちょっと感じました。はい、うんうん、下、はい、下が少しこの浮かせてパターン鈴木さんが乗ってるから今鈴木さん何番ですか？8番で。はい、うん、あ、すごい左だ、うん、左目だけどでも行ってるますね。行ってるでしょ。うん、OK、ナイス、ナイス、なりました。ありがとうございます、はい、さあプロチームバンカーを選択いたしました。はい、浜野プロ何番で？ピッチングでいきます。はい、残りが110ヤード。はい、伸びろ。うわ、ちょっと弱いのか。ちょっと弱いか、うん、はい、110ヤードだもんね。はい、やっぱちょっとちょっと感じ出しすぎちゃった、うん、よいしょ、ちょっと丁寧にした方がいいかも。
あ、ちょっと結構あれだね、結構ね、なんかウェッティで、そう、中プロ何番ですか？ピッチングできます。はい、うん、いいですね、素晴らしい、ナイスです。はい、ナイスオンです。出ます。簡単に乗せるんだな、やっぱり打ち方教えてほしいさあ、連続バーディーなるでしょうか、うん、あ、弱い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 、ナイス、おー、ナイスです。はい、ナイスパーです。はい、すいません、素晴らしい。はい、とりあえずパーキープなので、あとはもうこれは突っ込んで一生懸命打てばいいんですね。そうですね、強めにいった、はい、あ、うん、ナイスライです。ちょっと強いか、はい、いくらなんでも、とりあえずアマチュアチームパーでございます。はい、あ、ここに来ると結構傾斜感じますね。感じる、うん、感じる。外していいと思うですよね、うん、全然傾斜強い。多分ね、この前 の、右側ですか、それとも出だし右側と内側でいいと思う。あ、内側でいいですか、うん、これの内側で、ああ、オッケーです。まあ、そう、え、通っていくのがそこですか。そうってことは少し右狙った方がいいですか。そうそうそう、そこでスーッと曲がりながら入れる感じ。あ、オッケーです。うん、ではプロチームバーディーパット。おお、ナイス。うん。出ます。あの、マーク、はい、こっち側です。はい。結構切れますね。結構切れます。ちょっと強かったですね。強かった。うん、はい。マークします。うん。よいしょ。やっと中プロのパターが見られます。確かに。はい。もう、はい、参考になりました。はい。ありがとうございます。中プロのバーディーパット。はい。うまい。ちょい手前切れてた。ここの傾斜すごいですね。止まらない。強いな。打てなかった。はい。ちょっとそっちから行きましょうか。はい。ちょっと打てなかったな。うん。はい、ナイスパー、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう、ごめんなさい、はい、いえ、両者パーでございますなんかちょっと悔しい、ね、僕打てなかった。俺また中プロのパターン見らんなかったって言いたかったなそう、私もちょっとまだ見せないですって言いたかった